はいどうもこんにちは、自転車返してです。というわけで、今回も車中陸の天使続きからやっていきたいと思います。で、何やったっけ。とりあえず、いや俺はお前があっこに立っといてくれれば万事解決やと思うんだけど、まあ多分ね、あの通路の外か、お、メモが落ちてる。僕が手を貸してあげる。お、サンキュー。おい、なんかあったのか。なんでもない。いや、ごまかし方下手やし、これでごまかされる。お前、アホか。あ、またなんか押してる。苦しみたければ苦しく。楽なのがいいなら優しく。お好みの方法を選んであげる。あー、なるほどね。どっちがええやろうな。どっちがいいやろ。まあでも苦しくない方がいいでしょう。この部屋には手紙はないか。こっちまだ行けへんのかな。かかってんな。おお、オッケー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 。ねえ、どんな殺され方をしたい。さっきから立ち止まってんのはなんだ。殺してあげるってメモに書いてるの。なんか沈んでるよね。いや俺も常日頃から疑問に思ってたん。いや本当に俺常日頃からこれなんやろなって疑問に思ってたんよ。この前のパート収録してからこのパート収録するまでの2週間、もう仕事中とかも俺常日頃あれは何だったんだろうなってずっと思ってたよ。 あれかあれどうすんだ。いやわかんねえよマジで。わかんないけど、あそこに行って沈んでるくぼみに立っていてほしい。無茶な無茶なこの水の中に俺がかよ。嫌なら別に。俺は行かねえとは言ってねえよ。お前と違って俺はここで殺されるのは真っ平なんだよ。だいたいさっきから黙りこくりやがって。とにかく勝手に死のうとも殺されようとも考えるな。俺がここから出れなくなるのは困んだよ。でも本当にあなたは私を殺してくれる？私つまらないから。お、意外と深かったらどうする？そもそも死にたいんだったらなんでてめえ死なねえんだ。お前なんでイギリス軍みたいな行進してんの？イギリスの軍隊みたいな行進してるやお前。自殺はダメだから。あ、そうなの。おー、神様がそうおっしゃったから。キリスト教みたいな。俺に聞くな。だ、早くてめえくぼみに立ってやん。お前怖いんかよ。だって私にもよくわからない。神様がそうなの。許されない。神様の言う通りってやつやな。へえ、神様がね。なら俺に殺される努力をしろって言うんだ。どうすれば？役に立てってことだよ。そんで、殺されたいなら面白くしろ。こう怒ったり泣いて。なるほどね。殺してる方がなんかこう、やっぱ苦しむやつを、やるのが楽しいのかな？もう俺はわかんないけど。表情の筋肉っつうか、お前もう死んでんじゃねえのか。もういいよ、その不毛なやりたい。早く行くからもう行こうぜ。もう笑って笑って。いやいや、もう笑わなくても可愛いからいいよ、そのままで。俺は感じと、ああ、可愛い。俺はもうレイちゃんの感情を全部感じ取ってるよ。顔は変わらずとも。目が死んでる。心で感じ取ってるから。そう、ダメね。しょうもねえことに時間使っちゃう。いや、マジでそれってさっさとくぼみ立てや。お前もとっとと行けよ。俺はこんな水の中で冷てえし、気持ち悪いんだ。だからジタバタしてんのか。さっきのくぼみのところに行って、私もその上に乗ってみないと。ママ見て、面白い動物がいるよ。ママ見て、なんかすごいジタバタしてる動物がいる。お前今見せ物みたいになってんだよ。さあ行くか。とりあえず、まああいつがこうジタバタしてくれてることによってなんか進展すんやろ。レイちゃんがそう言うねんから。壁に少し大きな亀裂が入っている。ほらもう 3D 音源が俺怖いわ本当に。このコロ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 コみたいな。みんなぜひあのヘッドホンで聞いてこれ。戸惑うことは何もないよ。分かってるでしょ。僕と君の望みはぴったり一致してんだからよ。こんなんあったっけさっき。セーブしたいけどあえてしない。あえてしないスタンス。
暗い。目も落ちまくるやん。君の望みを叶えてあげる。でも僕にも望みがあるんだよ。なんや、言うてみろ言うてみろ言うてみろ。金で解決したるわ。できれば君の方から身を預けてほしい。ほら、だって両思いっていいよね。なんやこいつ、気色悪いな。気色悪い。多分純粋なんやろうけど、ちょっとなんかこう、不器用なんやろうけど気持ち悪いな。僕は君のことよくわかるよ。君は死にたいんでしょ。でもレイちゃんは多分お前のこと何も分かってないで。実際に会わないとわからないタイプの子やから、この子ね。えだからイエスと答えて。オッケー、どこや、こっちか。お、来たか、ついにご対面か。クソ、いつまで水の中に。お前そこどいたら俺出られへんからやめてや。ん、なんか足の下が鳴ったな。骨折したんじゃん。ジタバタしすぎで、更新のしすぎで骨折したんじゃん。わかんねえけど、もういいだろ。大丈夫なんかな。あいつ今頃うまく進めてんだろうな。とりあえずさっきあいつが入ってた隙間に戻るか。うわー、びっくりした。そういうのが俺無理やねんて。なんやねん、電気くらいちゃんとつけよ、このオンボロビール。大丈夫かな、なんかちょっと不吉やな。とりあえず隙間に戻ってきた。まだ戻ってねえな。この奥どうなってんだ。つかなんだあいつ、逃げねえし表情一つ変わらねえ。殺すにしたってあんなつまんねえ顔じゃな。この二人どうなんやろな、この先。さっきのは目が死んでなきゃ悪くもねえ顔してたけどよ。あ、イライラしてきた。お前かわいいな。またかよ。停電？誰？何？誰？物じゃなくて。怒られちゃった。墓を清掃してるおばあちゃんに怒られちゃうわ。やあ、ザック。あ、友達？エディ。何これ、どういう。せっかく君のお墓まで用意してったのに、自分の墓さえ荒らすなんてどうかしてるよ。あ、ザックの墓もあったんや。なんでお前ら急に戦闘モードに入ってんの。明らかにスコップよりもツルハシの方が強いからな。お前ちょっと冷静に判断した方がいいで。それにしちゃ俺の墓はかなりお粗末じゃねえかな。なんなんこのビリビリ。おお、おお、素早いな。ごめんね、君の分は急だったから。その墓の穴も掘りかけなんだよ。でも墓石はそのままでいいよね。君にはぴったりだ。先にお前の墓を作ってやろうか。面白いね、面白い面白い。なんやこの面白いやつ。それに君よりあの子のお墓を早く作りたいんだよ、僕はね。一目惚れなんだ。いつもいつも他の人が殺した死体のお墓ばっかり作ってて。はあ。お墓を作るのは好きだけど、中に入れる人間が愛おしくない。そんなの美しくない。はあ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 。まあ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 、なんとなくその感じはわかるわ。でもあの子には僕の理想のお墓を作ってあげたいんだ。多分ね、年も違う。お前に年とかあんの。お前年齢あったんや。何より彼女の気持ちを分かってあげられる。思い思われ両思い。一方的なぐちゃぐちゃしたいよりもずっと綺麗なはずだよ。いや、もう明らかに一方的だったけどな。あ、なんか被ってんのそれ、おめえみたいなやつ。あー、彼女が望むならぐちゃぐちゃでもいいんだけど。気色悪いこと、今気色悪い。僕の美学と彼女はきっとぴったりだよ、君よりね。だから僕があの子を殺すんだ。ガキが調子乗りやがって。ガキに向かってツルハシで対抗してる大人もどうかと思うけどな。ああ、逃げられちゃった。ガキに逃げられるなんてガキ以下だな。クソガキが。じゃあお前はクソ
クソガキ以下やな。あー入ってったんか隙間に。じゃあ後ろから来んちゃん、嫌やな。あ、閉まっちゃった。開かない。多分、あれやろ、ザックが、あっこどいたからやろ。まあいいや。いや、絶対こうなると思った。ライトの調子が悪いのかな。もし、それかもしくは、右折しようとしてるかやな。ライトが右折しようとして、ちょっとウインカーを出してるかやな。また。おー、びっくりした。まあ、行こう行こう行こう。今度左折やな。左折左折。もしかして電池があまり残ってない？ねえ、レイチェル。僕が君の望みを叶えてあげるよ。これ何？これ何これ？何これ？なんかでも綺麗やな。ちょっと綺麗。気温や温度が表示されている。なんかこの水、なんかこの音すんげー癒される。わかるこれ。ちょ、みんなヘッドホンして、今すぐ。今すぐヘッドホンして。これなんか地下の中でこう、水滴が滴る音ってすっげーよくない？このまま寝ようかな。さあ、やるか。さあ、やるか。一通りちょっと、心癒されたところでやるか。何かの装置のようだ。とりあえず、この下行くんやろ。いいなこの音めっちゃ好き。何これ。冷たい水で満たされている。水から薬品のような匂いがする。俺はどこ行ったらいいんやろ。ここで何したらいいん？なんじゃこれ。随分と温度が低い。あの人に水の中に入ってもらっちゃったけど、ちょっと悪かったかな。温度上げてあげよう。あー、はいはいはい。どれやったっけ？これか。じゃあ、これか。じゃあ、これや。何？あかんの？そんなに驚かなくてもいいのに。さっきから君に声をかけていたのは僕なんで、お前声のかけ方が至って変態やったで。至って変態やったぞ、お前の声のかけ方。逃げなくてもいいよ。僕は君を他の人みたいに突然殺したりなんかしないよ。それに僕は君の望みを、いや言うてみろや、お前俺の望み分かってんのか、ほんまに。私の望み、うん、そう。それに大丈夫。僕は君をよく知ってるんだ。じゃあ言ってみろ。俺の誕生日を言ってみろ。何？君のお父さんとお母さん、周りのものがどうなったか全部ね。だから僕なら、君を楽に殺してあげられるし、君にぴったりのお墓も作ってあげられるよ。それにほら、僕たち見た感じ、年も近いし、きっと気が合うよ。私は。なんで黙っちゃうの？ね、お願い、レイチェル。イエスって答えてよ。何何何？誰が喋ってんのこれ今。ああ、そういうことか。聞こえてねえか。どこまで奥まで行ったんだあいつ。ったくよ。お前頑張れば入れるやろ、こんぐらい。あの墓掘り野郎、俺を出し抜く気かよ。あのガキ。あいつに一目惚れだ？自分で殺したいだ？気持ち悪い。キモ。今死なれちゃ困んだよ。まあな、ザック先生が殺す予定やからな。あいつこっから入って、右奥に部屋が続いてたっつってたな。あ、そうな、右の部屋にボロい壁あったっけ？お前なんか、意外とちゃんと探索してるな、お前。不真面目と見せかけて。うわ、あ、これか、これか。あれ？あ、これ、これかな？これや、オッケー、いてまえ。それ、ないよ。あ、盗み聞き。ここか。おい、聞こえるか、そこにいんのか。やばくね、今破壊したらもう、
真正面やで。ねえレイチェル、君は何を迷ってるの？君の望み口にしてみやが、お前分からへんやろ、分からへんから口に刺そうとしてんやろ。死にたい。どうですか？ほらやっぱり、うわこのタイプ嫌いやわ。相手に言わせといて、ほらやっぱり、あてかも自分がそう思ってたけどねみたいな感じを後から出すやつもすげえ嫌い。あのねレイチェル、僕が君を殺してあげるよ。だからイエスと言って。ノー、断じてノー。もうじれったいよ。ねえもしかしてあいつのせい？ちゃう、もうなんで人のせいにすんねん。ザックといるの？いやいや、俺ザック好きやで結構。そう、彼に殺してもらう約束をしたから。そう、お前残念やったな。もうちょっと早く来たらな。約束やっぱ順番が大事やから。変なの、僕が代わりに殺してあげるのに。でもそうしたら彼はここから出られない。なんだよお前こそじれったよマジで。おい聞こえるか、そこにいるのが。あー、耳障りなのが来た。もう目障りやけどな。お前もう超目障り。ねえ選びなよ、相手に殺されるか僕に殺されるか。え、選んでいいの？いやもう 0.5 秒で決めれるけど。まごうことなきザックやけど。大好きなレイチェル、きっと素敵に眠らせてあげる。いやそんなん望んでないねんってレイちゃんは。お前アホやな、何も分かってないわ。てめえの美学ってのも随分雑だな。おい、そいつをつまんねえ顔のまま殺すってか、バカかお前。バカにバカって言われちゃった。あ、うるさいな。僕は今、レイチェルとお話をしているんだよ。おい、聞こえるか？墓掘り野郎じゃねえ。あ、レイちゃんに言ってんの？お、何この感動的な音楽。え、こんな感動的な音楽流しといて、お前今からザックくだらんこと言ったらもう承知せへんで。そうだよ、おい。いや、これはザック多分すごい感動的なことを言ってくれんやろな。うわ、すげえ期待できるわ。てめえ勝手に殺されようなんざ思うんじゃねえぞ。お、このビルにはお前を殺したいやつがたくさんいるんだよ。でも絶対に俺がお前を殺してやる。神に誓ってな。神様に。ああそうだよ、だから俺以外に殺されんじゃねえぞ。わかった、レイチェル、そのまま思いっきりこの壁を叩いて。レイチェル、あいつは？よ。わからん、クソガキどっか行った。え、僕専用の冷蔵庫に入ってんじゃん。僕が殺しても問題ないのに。バカ、問題ありありなんだよ。ああ、君ってほんと野蛮だな。ねえ、レイチェル、君はこいつに殺してほしいの。きっとぐちゃぐちゃにされちゃうよ。僕の方が絶対にいいよ。ごちゃごちゃうるせえ、出てきやがれ、ぶっ殺してやる。しつこいなお前、もうめんどくせえって。俺そういうめんどくせえやつできるやねんって、ほんとにもうやめてよそういうの。だから待ってるね。いやもう待たないで、早く行って早く行って。逃げやがったな。つうかてめえもひ弱だな。俺に殺されなくてもすぐ死んじまうんじゃねえか。うん、さっきも言ったけどよ、死ぬんだったらちった役に立ってから死ねよ。あなたの役に立てたら私を殺してくれるんだよね。だからそう言ってんだろうが。どういった？神様、神様って、神様に、そう神様に、神様に誓ってって。
神様に誓ってすげえ強調すんな。俺は嘘は嫌いなんだよ。わかった。おお、頑張る。なんかちょっとこう感情が出てきたな、レイちゃんに。あなたの役に立つようにする。わかりゃいいんだよ。とりあえずエレベーターでも上上がろう。俺この階飽きた。さっき、ああ、ほんまに？どこの扉？あ、あの一番下のとこが。オッケーオッケーオッケー。あの子待ってるってまだいんの？もう嫌なんだけど、マジで。心から嫌なんですけど。もう嫌なんすけど、あいつが待ってんの、ほんとに。俺あいつ大っ嫌いなんすけど。もうやだな。もう行きたくねえな。もう行きたくないからやめよう。行きたくないからもう今回ここでやめます。次回はちょっとこっからね、もうめんどくさいけど、あいつがいるところまで行きたいと思いますんで、よければまた次回も見てください。ご視聴ありがとうございました。さよなら。